まりました。日本対ドイツ、エキシビションマッチです。さあ七海さん、本日の注目選手を一人挙げるとすれば誰でしょう。クローゼですかね。はい、ボールホルダーとの関係を常に考えてゴールを狙い続けるストライカーですね。はい、空中で止まるようなヘディングシュートも大きな武器ですね。そうですね。さあ今日は得点に絡んでくるんでしょうか。ロイス、フェイントを見せます。早いですね、プレスが。全然フリーの取りますよ。ボールは収まりません。ローゼ、開けましたよ、前。ここも抜けます。シュート。いや、ちょっと生まれちゃいましたね。これはキーパーよく止めました。キーパーの判断良かったですよね。コーナーは、フォローいいですね。チャンスを演出できるか。さあシュート、あっと、ドイツ先行します。素晴らしいコース、これはキーパー届きません。早速得点につなげてきました。リードしたということも大きいですし、やっぱり時間帯が早い、それだけ自分たちのペースでサッカーをやれるという意味では大きな一点ですよね、うん、そうですね。一人出てきましたね。それ使えるのか。渡ります。これはクリアします。日本追いつきました。キーパーまず取れないだろうというギリギリのところを打ち込んできました。日本同点に持ち込んでいます。素晴らしい攻防を見せてくれてますよね、はい、やっぱり得点が入る試合っていうのはスタジアムが非常に盛り上がりますよね。そうですね。素早いアプローチです。これは奪われます。ここはすぐ奪い返します。先ほどゴールを決めている。どのような攻めを見せるのでしょうか。ボールを奪います。ウメルス、ラーム、ここまでのところ同点です。1対1。奪います。ツバ、ここはディフェンスです。ボールはこぼれる。奪います。さらに前に行きたい。ボール入りましたよ。さあサイドのスペースへ。奪われます。ここはディフェンスです。スローイン、ウメルス、スローインです。どう展開していくのでしょうか。田中、
どうする、スルーパス、シュート、いやーゴール決まった、素晴らしいな、試合をひっくり返します。スルーパスからのゴールが生まれました。いやーラインギリギリでしたね。そうですね、本当に際どいところを狙ってのスルーパス、オフサイドかなというところへのボールというのはね、やっぱり積極的なシーンにつながりますよね、うん、なるほど。さあ日本1点をリードしてリスタート。逆転するためのサッカーに切り替えていったわけですから、このあとこれを守るのか、うん、はい、どっちにするのかっていうことをはっきりしていかないといけないですよね。これは監督が決めるのか、やっぱチーム内で守りを重視したサッカーにシフトするのか、これは明確にしておかないとやられる可能性もありますよね、うん、なるほど。ツバキ、前半の34分を回りました。武田、荻、ここから組み立てていきます。シーナ、さあ抜け出した、面白いな、これは取られます。カウンターですね。ロイス、しっかり寄せてますよね。武田、高杉、しっかりボールに行ってますね。メストエジルから右へ、サイドからいいボールが入ってくると危険ですよ。これこのボールはクリアです。上げてくるか、ミュラーに渡る、メストエジルに渡る、惜しくも奪われました。カウンターですよ。前を向けるか、いい展開ですね。奪われました。さあ笛が鳴ったところで息もつかせぬ前半が終了します。失点の後怒涛の攻撃。さあまずは最初の45分を終えました。いや面白い前半でしたね。そうですね、どっちに転ぶか全く分かりませんから、とにかく後半も非常に楽しみですね、うん、どう試合は後半展開していくのでしょうか。日本が前半終わって2対1リードで折り返します。さあ後半すでにキックオフしています。小木、つばき、さあどう攻撃を組み立てるのか。熊谷、小木、つばき、サイドのスペースを使います。いいところ、チャンスですね。奪われる、前につないでいきます。うん、いい展開ですね。ボアテン、これも空いてますよ。チャンスでしたが取られてしまいました。柔らかいボール、これはカットされます。長いパスがつながります。素早くボールにアプローチ、チェックを受ける、上げていけるか。このドリブルは素晴らしいですね。ケディラ、ここで奪われます。これカウンターですよ。さあ日本1点リードというゲーム展開、後半追加点が欲しいところでしょうか。一歩も引かないですね。ボアテン、ミューラー、逆サイド不利ですよ。これは奪われました。抜けるか、
高杉。後半の19分を過ぎたところ、武田、高杉、つなぐことができませんでした。ここで奪われました。小木、熊谷、さあ日本現在1点リード。このまま後半逃げ切れるのか。ボールを奪います。取られます。前を向けるか。簡単ですよ。いいタップですね。メルテザッカーからミューラー、フメルス、シュバインシュタイガー、ロイス、これは取られてしまいます。オープンなゾーンだ。シュバインシュタイガー、さあ前線へ、スローインです。ここで選手の交代があるようです。ちょっと疲れがね見えてましたからね。反応もそんなに良くなかったですし、奪われた後だったりとかで切り替えも少し遅れてましたよね。ボールを奪います。シュバインシュタイガー、ここからどう組み立てるのか。一気に縦に送ります。これは取られます。ここはディフェンスです。ここまでご覧になっていかがですか、北澤さん。日本としては疲れが出てきたのか、いい攻撃の形というのは少なくなってきましたよね。前半で見せていた流れを取り戻したいところですよね。さらに前に行きたい、さらに前に行きたい。ここまでご覧になっていかがですか、七海さん。日本としては後半に入ってからまだシュートないですよね。残りの時間も計算しているとは思うんですけどね、思い切ってもう1点取りに行くっていう選択肢もありますね。スローイン、メンバーチェンジがどうやらあるようです。行けるところまで行けという感じだったと思うんですけどね。ここで取られました。小木、時間をたっぷり使います。ここからどう組み立てるのか。奪います。シュバインシュタイガー、ボアテング、ミューラー、よく取りましたね。時間を稼ぐ方法ですよね。一呼吸を置きます。長いボール縦へ、主審時計を見ながら長いホイッスル、2対1日本大逆転。北澤さん、見事な逆転勝利という結果で試合が終わりました。非常に最後まで分からないゲームでしたからね。なるほど。さあそろそろお別れの時間です。今日の解説は北澤剛さん、そして七海浩さんでした。今日はお付き合いありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。日本が見事な逆転勝ちで試合を決めています。